みなさん、こんにちは。マコパグ TV のソラとウタです。今日は別府市にあるホテル白菊にやってきました。はい、今日は別府市にあります老舗ホテル、ホテル白菊さんにやってきています。こちらのホテルはね、創業74年っていうすごい古いホテルになるんですけれども、モーニングスイーツブッフェっていうのがとても有名なホテルなんですけど、朝からねスイーツビュッフェを楽しめるっていう別府市では唯一のホテルになりますので、今日はねこちらを皆さんにご紹介できたらなと思っています。はい、はい、今日はホテル白菊の魅力をたっぷり皆さんにお届けするので、ぜひ最後まで見てください。はい、はい、じゃあ皆さんよかったら最後までご覧ください。見てね。はい、今からねこちらの12階のウェルカムラウンジというところで、宿泊者専用の白菊の女性パティシエが作った焼き菓子とかね、ハーブティー、アルコールなどが無料でいただけるとのことなので、こちらの方に行ってみたいと思います。行ってみたいと思います。今日はバーバも一緒に来ています。はい、あ、見て、ウェルカムラウンジ。お好きな焼き菓子やお茶をごゆっくりとご自由にお選びください。スパークリングワインや地元の焼酎と一緒に楽しめる一品料理もご用意しております。すべて無料でご利用できます。レーズンにナッツ、はちみつバターカステラ、黒蜜をお好みでつけてください。これは何だろう。わらび餅。わらび餅、え、これきな粉とそれ黒蜜かける。美味しいよ。きな粉もちょっとかけたら、クラッカー、すでにバイキングだな。カンヌレ、スコーンちょっと焼く。焼けすぎちゃった。ステラムドロー、たちゃん何持ってきた？これはスコーンにいちごのジャムをかけて、これはいちごの、いちごメレンゲって書いてある。あ、そう、メレンゲと、これは豆乳プリン。豆乳プリン。
したいと思います。はい、階段です。売店、うん、売店です。あ、開けざるとか、もうすぐ開けざる。あ、水筒すごいじゃん。ほんとや、ステンレスだ。どうやって使うか、こうやってごくごくごく、もうすごいと思う。とっても繊細、うん、これなんかこのマーク杉の井で見たことあるよ。あーねえ、杉の井 のお部屋のお部屋に飾ってある竹細工と一緒じゃん。ここはここでプリンが食べれる。だって。庭園ってどう？庭園ってどうやって行くの？はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ここはアイスキャンディー、自由に食べていいよって。あ、ここはデトックスウォーター。お風呂上がりじゃないとダメなの？いいんじゃない、いつでも。焼酎も飲み放題、ハイボール、湯上がりハイボール、うん、菊の間、日本の歴史を感じる白菊の滝、100年以上の日本家屋、行ってみたいと思います。そうじゃ、ここは菊の間って言って、うん、のこの庭園を眺めながらゆっくりできるとこじゃない？それでは今からお部屋紹介をしたいと思います。お部屋ね、まずね、何畳かな？10畳？10畳に床の間とテーブルと椅子がありまして、ここにテレビがあります、うん、入り口入ってすぐテレビがある。ここはクローゼットになっています、うん、
クローゼット。じゃあここがお布団じゃない？あ、お布団だ。こっち側が玄関です。玄関は結構綺麗です。玄関の畳があるよ、うん、ここはお風呂と洗い場です。ドライヤーがあります、うん、ドライヤーは普通のドライヤーしかないので、アイロンが欲しい人は自分で持ってこないといけない。お風呂はこんな感じ。お風呂はなんかちょっとお家のお風呂みたいな感じ、うん、どっちかというと広さは十分にあるかなという感じです。お掃除もきちっと行き届いてて清潔感はあります。ここに歯ブラシがあります。アメニティがあります。歯ブラシとコップと、あとなんか他のもの、フェイス手洗い洗顔、うん、全身いけるってことやな。フェイス、ハンド、でここにトイレがあります。ちょっとまだトイレが変わった。普通こっちにあるから、普通あっちに ついてるけどちょっと逆バージョンで、ここにある。それ何？あ、それトイレットペーパーじゃない？あ、うん、ここにティッシュがあって、ここにちっちゃいタオルと中くらいのタオルがあります、うん、小さなタオルがあります。基本はやっぱり温泉に行くって感じなのかな。今日は夕食は部屋食をお願いしています。はい、はい、じゃあ乾杯。ひらめて、これ、うん、これをちょっと、まあ、おネギを挟んで、これは何？みょうが？うん、みょうが。をちょっとくるんで、パリンって音がしたね。オープンしてみよう。だらとなんかこうあるから。なんか来るんだよね、ここね。蒸気がすごいね。お魚が入ってる。あ、お魚が入ってるよ、うん、魚の煮付けがあるよ。はい、ごちそうさまでした。はい、ごちそうさまでした、はい、とっても美味しい、美味しかったです、うん、部屋食はね、お部屋に全部運んで
だから、うん、なんかまたちょっとバイキングとは違った魅力があると思いますけど、お米は味無だって美味しかった、お米は、うん、豊後牛もすごく美味しかったし、うん、良かったです。はい、ありがとうございます。はい、じゃあ今夜8時なんですけど、はい、あの夜景を見に別府グローバルタワーまでちょっと歩こうかなと、15分ぐらい、徒歩15分ぐらいとのことなので、うん、歩いてグローバルタワーの方に行ってみます。レッツゴー。もうちょっとで着く？もうちょっとですか？今15秒しか経ってないよ。赤だ。15秒じゃない、15分よ。グローバルです。今グローバルタワーから帰ってきて、で9時からなんかプリン、夜な夜なプリンが食べられるので食べに行きたいと思います。9時なの。はい。じゃあ夜な夜なプリンを夜な夜な食べて、その後お風呂に行こうかな。はい。なんかこう本当ホテル白木区って。なんかスイーツすごい ね、 ね、そらちゃんぴったりじゃない、スイーツ、うん、だって6割スイーツで埋めたいんやもんな、うん、6割スイーツで埋めたいもんな。シャキーン。さあ、ここです、ここです。いや3つ、3人だから3つ、ここで食べよう。よなよなチョコレートプリンだって。おいしい？生チョコみたい？うわ、手作りのプリン。うん。あ、なんかすごいおいしい。なんかプリンっていうかムースみたいな、すっごいまろやか、めちゃめちゃ美味しかったな、うん、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。え、なんか3つぐらいペロッと食べれそうだね。今日温泉、こちら菊湯は男性で、向こうのクスノキが女性になってるんですけど、その手前に貸し出し用とシャンプー&リンスがあるんですが、人気の商品を取り揃いましたって書いてあるんですけど、どんなものがあるのかなって見てみたら、ちょっとなんかドラッグストアとかでは見たことがあるんですけど、ちょっといいやつ、好きなのを選んでいいということで、ひまわりとかもいいんじゃない、うん、はい、上がりま
お部屋に戻ろうか。入り口にタオルがあるのでね、手ぶらで大丈夫です。それではお部屋に戻ります。その前にちょっとアイスキャンディーを、ご宿泊者アイスキャンディー、うん、好きなの取っていいね。アイスキャンディー取りました。それ何味やろう。よかったね。じゃあお部屋でゆっくりアイスキャンディーを食べて。上がりました。はい、部屋に戻ってきてゆっくりしてます。今日一日どうやった？楽しかった。ご飯も美味しくて、とても楽しかった。夜食が特に気に入りました。うん、ソルちゃんなんかお魚がすごい美味しいって言ってたけど。あ、魚美味しかった。うん、関サバ美味しかった。すごい美味しかったです。あれ関そば、あれ関アジ、どっち？関アジ、関アジやな。はい、お風呂もあの夜9時ぐらいから入ったんですけど、貸し切りでしたね。誰もいなかったね。めちゃくちゃ広いね。広い、ね、明日が楽しみ。また明日はね、今回のちょっと第一目的であるモーニングスイーツビュッフェが朝7時からありますので、ちょっとそれに備えてもう寝ようかなと思いますが、もうすでにねアイスキャンディーを頬張ってる人がね、こちらのねアイスも宿泊者は何本でも食べていいそうなんですけどね。プリンはね一応一人一つというふうに書かれてた。うん、すごい美味しかったねプリンね。明日の朝もこれ食べる？うん、食べて、あ、もしね明日の朝早く起きれたら露天風呂の方にちょっと行こうかなとは思っていますが、また明日起きてから決めたいと思います。じゃあ皆さんおやすみなさい。また明日。おはようございます。おはようございます。今から朝のお風呂に行きます。現在の時刻は7時です、うん、ちょっと朝のお風呂に入ってから朝食に行きたいと思います。こちらでタオルを取ります。さあ朝は昨日と逆の菊湯に入ります。
おやつだ。これって中に何入ってるんですか？黒糖が入っております。あ、黒糖。へぇ、いけません。ありがとうございます。すごい。日の光を。団子汁だ。いろんなチーズ入れるんですけども、今日はこのチーズで、パルメザンチーズ。そうですね。めっちゃあるんですね。家でこんな風に絶対できないから、誰が悪いのか、技術がないのか、火加減が悪いのかわからない。そうですね。難しい。もうスキル上げるのも時間かかりますけど、ね。絶対丸くならないですからね、イタリア。あ、すごい。なんかそれ箸先が柔らかいんですか？これ先ですね。あれ、フライパンに傷がいかないように。すごいな。琉球丼に明太子と卵とこのじゃーん、朝から贅沢丼の出来上がり。このアイスが美味しかったので食べます。丸くできました。甘酒、麹の甘酒、カボスジュース、リンゴジュース、オレンジジュース、アイスコーヒー、ガムシロップ、牛乳ですね。あとコーヒーと紅茶とうららかローズヒップティー、カレーです。美味しいな。コーヒーが少しになってくるわ。超美味しい。ホテルカレー、締めカレー最高。朝食食べました。ごちそうさまでした。テイクアウトのコーヒーを持ってお部屋に行きます。チェックアウトします。
うん。